はい、どうも、かげです。投手のみでペナントを制すやっていきます。オープン戦、今年優勝したいな。オーダーは多分前回のパートで、設定してるんで、そのままでいきましょうか。今年はマジで優勝したい。モズでもね、優勝できそうな気もするんだよね。留学生も帰ってきたらもっと良くなるんで、そのままで変更しようかな。ちょっと見てみようと。誰が選ばれてるのか。うちからは誰も選ばれてない。マキが選ばれてる。まさかうちからマキが。もっと152キロ投げるんだぞこいつ。152キロ投げる2割しか打てないキャッチャーが選ばれてる。あとはうちから選ばれてるのは、あ、根本も選ばれてる。いいね。オコエがいる。結構守備重視だよな、侍ジャパンって。こんなやつが選ばれるんだよ、ね、FF とか。こいつも選ばれてるからね。よう分からんわ。大谷とか選びにしたいよ。大谷、横森。横森を野手として入れたいんだよね。まあいいや。首位打者入ったの、首位打者。首位打者、室田。セカンドいなくね？あ、いた、ファースト。ファーストいなくね？ファーストいないんだけど。ファーストレギュラー決定じゃん。やったぜ。やったぜ。ここら辺だな。これでいいや。アズモも選ばれてなかったの。なんでなんだろう。基準がよくわからん。日本代表選出の。大谷やっぱメジャーを知ってる男としてね、一郎枠として、あの前回、去年じゃない、この前の WBC の青木枠みたいな感じで入ってもらおう。で、全試合大谷ない。ああ、室田が怪我した。WBC はどうする、お前。WBC じゃない、もうすぐ。大丈夫なの？あ、ほら。怪我した選手、外された。外された。ちょっと待ってよ。室田が外された。代わりに誰か招集しよう、うちから。いや、うちから怪我したから、うちから招集しないとね、出さないといけないな。よし、横森。行け、お前がファースト守るんだ。お前がファースト守るんだ、メジャーで。メジャーじゃない、WBC で。ちゃんと設定しておこうと、ファースト。横森がファースト守れる選手いないんだよな、そういえば。あ、いた。だから、ちょっとここ、固定で。この3、4、5は固定で。よし、うちのクリーンアップは固定で。あと知らない。でも試合は見ない。大谷がホームラン打ってる。やっぱ大谷入れてよかったでしょ。勝ったのかな。結局大谷入れてたのは良かったけど、勝ったか負けたか見てない。よし、勝った。大谷が先発してる。大谷すごいな、大活躍じゃん。負けてる。横森の守備がクソだからな、ファースト守備。あいつ大丈夫なのかな、頑張ってんのかな。準決勝はどこ行ったの、日本行ったのかな。あ、行ってないな。負けてるな、日本。完璧に。どこか、キューバが勝った。 CUB 室田が回復。ドミニカとキューバね。お、キューバ勝った。よかったじゃん、キューバ。もう何回もやってくるとか飽きてくるよな、この世界大会も。最初、うわ、世界大会あんのすげえってなったけど、もういいやってなるよね。もうカットしてくれって。飛ばさせてくれって思うよな。開幕してないから飛ばせないって謎ルールがあるんだけど。留学生はあと19日。意外とすぐ帰ってくるね。じゃあ19日行こうか。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18。1日前まで行こう。菅野活躍、最近は怪我した。首位打者記念バット、最多安打記念バット、最多勝利、スポーツドリンク、さんちゃらかんちゃら、いろいろ作れます。4位か。ちょっと待って、ちょっともうちょっと上位に、もうちょっと上位にいたい。開幕ダッシュしたいよ、うちも。まあいい感じに、悪いポジションではないな。
でも直近1かっていうことはだいぶ接戦だな全体的に。アイテム買っとこうっと。ローター根元菅野よしよーし勝った2対4いいね。調子が上がっていく。菅野のチーム前どれぐらいなんだ。おいいね二刀流強いね。守備がいいいい D になったね。で補給が E になったね。いい真当たりも真当たりもいいよいいよいいよ頑張れ頑張れ真当たり。菅野のチーム前みたいな。菅野86か。まあまあまあこんだけあったらいいでしょ。これチーム低かったら引退しやすかったりするのかな。どうなんだろうそこらへん。入れれないと。一応配線処理で。菅原か結局は。捨て口はどう。いいね捨て口は。捨て口はすごいな。なんでこんな押されるのかよく分からんけど、たまにあるよな。なんでこんな能力強くないけど押されるみたいな。あー去年だけの輝きだったなお前。単発の首位打者って言われそうだな。一発やって言われそうだな。去年だけよかったけど。橋爪使ってもいいよね二十歳。全体的に微妙だな。こいつをどこで使うかだな。横森のファーストシューがゴミなんだよね。こういうのもやりたいんだけどな。一回やってみっか。右の時はやるか。一番に置いてみよう。一番ライト。どうですか順位は。いい感じに上がって。うちの足りないところってどこなんだろうな。二刀流とかいないよね。ちょっと一応ちゃんと毎年二刀流チェックしとこう。もしかしたら他のチーム二刀流が入ってる可能性があるからな。いつ二刀流入ってるか分からんからな。怖いな。でも分かっ、なんか向こうの選手の野手でなんか投手で野手能力高いやつとかいないのかな。一回それ調査する放送しないといけないな。調査する動画を撮らないといけない。一回調査します今から。もしかして野手能力が高いやつがいるかもしれない。若手限定で、選手一覧。若手。おー、なかなか高いね、こいつは。CCDDD か。どっかにいるのかもしれない、強いのが。こいつなかなかいいね。こういうやつをトレードを取っていってもいいかもね。こういう守備が高いやつを。24か。もうちょい若い方がいいな、正直。ルーキーはまだ分かんないからね、能力。なんかバケモンみたいなやついねえかな。なんかコメント欄にたまになんかバケモン強いやついますよみたいな野手能力書いてあったんだけどね。本当なのかな。いないんだよな絶対。ハムはやっぱルーキーめっちゃ取るの。そこまで魅力的なやつがいねえ。なんか二刀流みたいなやついないのかな。2年目以降で。26歳か。外国人。
ヘンリーすごいな。若いな、二十何歳の。お、こいつはなかなか、こいつでも24歳にしたら投手力高くね、普通に。野手でも使えそう。こいつとりあえず取るか、二村。そこまでなんか使えそうな選手はいないな。強っ、何こいつ、なんだこいつは。梅沢いいね。梅沢取ろうかな。ヤクルトの梅沢を取ってみよう、トレードで。有望株なのかな。梅沢、梅沢、梅沢、梅沢。ヤシの高いしね、こいつ。うちの若手21歳ぐらいいないんだよな。こいつあげるわ。七のあげる。ルーキーあげるわ、ルーキー。ドライチ、ルーキーのドライチを即放出するわ、トレードで。今3位ね。もうちょっと頑張ってほしい。もうちょっと順位ね、順位上げてくれ。勝てないな。大体ね、去年ね2位とかだったら次の年ね5位ぐらいに落ちるのがうちの、あ、トレード失敗した。うちのペラントの特徴なんだよね。なぜか次の年絶対ダメなんだよ。でも中継ぎを疲労させてるとか、そういうリアル設定が入ってるのかな。優勝争いして優勝できなかったら次の年結構勝てないみたいな。順位上げてくれ、順位上げてくれ。雲がのようになった。でももうおじさんだから2軍にいてくれ。篠田がのようになった。4位かまだ。横森怪我してるし。大阪がダメだな。雲を上げるか。そうなると先発を、心当たりを使っていこうか。篠田がノリノリ。例えば練習設定してなかったな。ミートだな。まあ、こいつパン製なんでまだまだ伸びるし、とりあえずミートで打ってんのかな。打ってなかったな。打ってなかったな。打線だよな問題は。お、3割。こいつは2年で3割打ってんの。室田は打ってないけど、今年ビッグスルほど打ってないな。2割5分9厘なの。篠田使うか。大谷外してみるか。よし、これでいこう。あ、交流戦か。まあいっか。篠田頑張れよ。お前を務め、お、篠田覚醒。はい、や、なんだこいつ。1試合で覚醒した。1試合で覚醒したから、篠田が覚醒したらもう使わなくていいよな。
よし、2位まで上がってきた。あとはカープ。あーでもなー、3位カープに3連勝。カープに、あーうーん、まあ2勝1敗最低限。6ゲーム差か。結構ゲーム差あるな。カープが強すぎるんだよな絶対。あーだってめっちゃ結構俺うち勝ってんだけどね、ゲーム差が全然縮まんない。開く一方だ。5連敗してるけど。カープ強いな今年。今年カープめっちゃ強くね。篠田どうやった。篠田、あー全然ダメだ。まあでもでもよくね、25歳でこの能力ない。 OKOKOK。 お、上げてきた竹谷。3割13本室田は2割5分6人。うーん、こうなったらこのままこいつを使うしかないな。このまま竹谷はレギュラーだな。こうなってくると室田レギュ首位打者取って次の年にレギュラー奪われる。野巻。そうなると横森がファースト早く覚えてくれないとな。ファースト守備がゴミだからな。貯金あるの、うち貯金3あるんだけども4位か。中日が多分だいぶ足引っ張ってんだろうな。ベアリングがすぐ1が上がってくんのこいつ。いつの間にか目離したお前1が上がってくんの。岩崎使ってみっか。ノリノリだし。5.51。先発、代わりの先発は成田とか先発やらすか。先発陣は優秀なんだけどね。抑えがひどい。抑えがひどかった。最近もそこそこ打たれてんの。クモン、菅原、柳沼。意外と柳沼トレードで取ってよかったっていうことになるかもしれないね。2位になりたいな。お、真渡りがノリノリ。これは使うチャンスじゃないか。篠田下げて、真渡り上げて、ショートは葛西を下げて、川越上げるか。ここで真渡りを使うチャンスができた。三田村、でも三田村そこそこ打ってんだよね。まあいいや。いいねいいね。野手陣はなかなかいいね。いい感じ。二刀流三人姉妹が育ってきた。二刀流の青柳家のノリ。ハゲてるからな、青柳は。青柳は。だから2軍に置いとこう。ハゲは2軍に置いとこう。オッケー、順位上がってきた。DNA がいつの間にか1位。上げてきたよ、順位。後半にガンガン。岩崎下げよう。5.0 ゲーム差。まだあるな、まだ可能性ある、全然うちの優勝の。0.00 って投げてないんじゃないこいつ。8.71。 ひどいな。ホームラン0本、23本持ってる。めっちゃ打ってんじゃん。パワーヒッツかないかな。前田橋爪20歳。DeNA と、よし、勝て、もう一勝、よいしょ、やばいな、もうちょっと勝ちたい、
うん、大谷が怪我して7ゲーム差か。もうちょっと厳しいな。だいぶ厳しくなってきたな。2割1分9に打てなかったか。まあそんなもんか。頑張った頑張った。7ゲーム差。うん、打線も投手陣もいいと思うんだけどな。なんでうちが負けてんだろうとか。もうくっそ負けてる。うん、8ゲームもう無理か。正直きついな。こっから全勝するぐらいの気持ちじゃないと。6ゲーム差。よし、4ゲーム差。だいぶ縮まってきた。いける。いや、よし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 。来てる来てる来てる。3ゲーム直接対決まで行こうか。 DeNA 直接対決勝て。もう一度。あー、 3.0 か。この後カープでしょう。最後の直接対決、ここマジで全部勝とう。まだワンチャンあると思うんだよね俺。3ゲームここ4連勝したら、4連勝したら一気に首位いけんじゃね。マジで頼む。ここは頼む。マジでここでルーキー使う。ルーキー能力判明した。見ようっと。7のスライダーえぐいな。若い。正しいミートは低いな。俺いいとか、ミートいいって聞いたんだけど。長坂、これ悪くないな意外と。なんか意外となんかみんな野手力高くね、序盤と比べて。気のせいかな。うん、7のここで使うか。外す、成田外して7のあげるか。ちょっとここで思い切ってみようかな。大谷投げてる。 11.2 度。3割28本、3割1番12本、17本、0本、0本。こいつパワー劣れてない。パワー F だっけ？パワー E なかったっけ？横森がちょっとどうする？これ打順外した方がいいか、横森の OPS 的に。4番はもったいないか。708だよね。正直前田より下なんだよな。ちょっと横森の打順落とそう。足があるわけでもないし。正直横森が結構微妙な選手だな。パワー上げないと。正直6番だよな。横森は何してんだ今。チャンスか。もう野手1本だな大谷は。パワー上げよう。パワー上げないとな。チャンスはもう諦めるか。チャンス諦めてパワー上げよう。これ野手転向しないとやっぱ野手能力って上がりにくいとかあんのかな。そういうのがあったらね、早めにちょっと教えてほしいんだけどね。そういうのがあるのであれば。そうやって野手に転向さしするしね。野手転向しようかな、もう。どうせ投手で使わないしね、みんな。大谷も野手転向しようかな、もう。来年全員野手転向させるっていうのもありだな。二刀流が3人います。ここでフルスに投げさせると。マジで勝たないといけないんだよね、この試合は絶対に。この2連戦、ここはマジで4連勝しないと優勝ないと思う、俺は。4連勝したら優勝あると思う。見えてくると思う、優勝が。ここで4連勝したら。いやー、ちょっと待って、チャンス。チャンス見てこう。チャンスが全く作れない。根元行こうぜ。落ちろ。DeNA ってどんなんだっけ、強いんだっけ DeNA って。3割6分って。あー強いな。ピッチャーのチームだよね基本的に DeNA は。初球ファールから第2球。ダイソーはいらないな。5点あるしね、まだまだ動かないべき。ここはここは任せる選手に。次が4球目、投げた低め。拓也の背番号変えないとな。
まだ2桁だもんね。ちょっと1桁を背負っていく選手になるんで、うちとうちにいて。よし、よく見た。ここで大谷さん、翔平大谷、250本塁打行こう。大谷三振2つか。相変わらず三振多いな、お前大谷翔平。第2球投げた、2球目ストライク、バッター追い込まれました。なんとかしてくれ、なんとかしてくれ大谷。相手はスタミナないぞ。頼む大谷、ここで打ったら、ここで打つのがお前だろスター。うーん、アウトコースのスライダーな。おすげ すげえ こんな演出あるんだ、知らんかった。あ、もうダメだ終わった。あ、優勝無理です、優勝無理です。今年無理だな、もう無理だな、もう無理でしょこれ。いけるのかな、まだはかな、まだかなさんのかな。勝て、あー終わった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 、積んだ積んだ積んだ、もういいやもういいや。あー横浜か、横浜が優勝。よしクライマックスシリーズ倒そう、カープを。去年の雪辱を晴らす、クライマックスシリーズファイナルステージで負けた。もう一応ファーストって短期決戦は強いと思うんだよね、先発がやっぱしっかりしてるんで。でもまず初戦まず菅野で勝ち確でしょ。横森ピッチャー使ってみる、絶好調だし、やってみようとよし横森ピッチャー使おう。そうなると室田も使えるという。よし、今年初登板の選手を勝ったしかも勝つ、そして抑えてる結構。おお、7回3分の2自責点1、今年 初登板のピッチャーが。こういうこともできるんでやっぱりね、ピッチャーにしとくっていうのもありだな。だから野手はピッチャーに使うのもありかな、野手転向させてからピッチャーで使うってできんのかな。これこいつピッチャーじゃん、もともとこいつピッチャー、あれできない、うわーそれはできないのか、マジか、それはできないか。じゃあヒッチーのでいこう、菅野温存しよう、菅野温存大作戦でいきましょうか。あー菅野温存できなかったか、あーボッコボコだ。できれば菅野は使いたくなかったんだけどね。ここは菅野使うしかないな。まあ勝てるでしょ、菅野絶好調、菅野打てるわけがない。よし、意外と打たれてる、絶好調菅野からよく2点取ったな。よし、ファイナルステージ出場。できれば菅野使いたくなかった、それだったら菅野初戦に使ったらよかったな。もう一回行かせるこいつ、高橋行かせるのは東でしょうか、まず東でしょ。初戦は大谷使ってもいいね、大谷使うか。先発大谷を使って、大谷もピッチャー正直微妙だな、絶好調でもなかったら使うとこ使うべきじゃないね。いいね東、やっぱいい選手をガンガン使ってこう。しかも前田ホームラン打ってる、絶不調だし外そうかなと思ったけどホームラン打ってた。初戦東で取ってこれでイーブンでしょ、で2戦目は山本でしょ、ボーイズ 2.88、藤谷がゼフ長ですが使っていきましょう。ああ負けたかー、山本由伸負けた、ああ点取れなかったな、うちがまだ2勝1敗。とりあえず王手かけられるまではスキップでいこうか、ガンガン飛ばしていこう。七の使うのかお前、それなら柳沼じゃない、うーん、
まあ高橋でしょう。順当に行こう、順当に。ボッコボコの腕だ。ここで王手をかけられましたと、果たしてどうしますか。もう一回菅野いくか。一回温存したいな。これ一回我慢したら菅野最善で戻ってくれるからね。最高のちゃんとちゃんとシャドウで持ってくれるんで、どっちみちあと3勝しないといけないんだから、ここで菅野使って勝ったところであと2勝をどうやってするんかっていう話があるから、ここで勝たないといけない。普通に抑えてくれ。よし、いいぞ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 。逆転されるな。よーし、高い6回を知っていいね。順調順調、高いは順調。いや、パワーめっちゃ上がらなかった。でここで満を持して菅野登場というわけですね。ここで絶好全回復菅野出した山本。よし勝った。これは見えたな、クライマックスシリーズファイナルステージ勝利が、勝利の道筋が見えた。これで日本シリーズか、初めてだな日本シリーズで出んの。3位から下克上してやろうぜ。まあ菅野なんで打たれたまあまあ、うーん、ちょっと待っていい、怪しくなってきた。怪しくなってきたぞ。代打松下、お前か。代打、代打お前でいいのか、いないのか、うち代打。京山絶好調、京山打てないか。うーん、すごいな京山。投げた2球目空振り、バッター追い込まれ、しかも絶好調だし、あれでしょ、特能が多分、あ、悪いところ元からないし。第3球を投げました、打ちました、エラーしろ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 。宮本今年外野手転向、あー、ここは意地を見せてほしい。今季からセカンドから外野手転向した宮本、パナソニックで外野だったけどなぜかプロ入ってないセカンドっていう、もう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 、一応30本打ってんだ、打点は63だけど、まあ1番だからしょうがないか。2野球ルーム1に30本、しかも途中から出場で30本ってすごいね。エラーしろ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 。うーん、なんでうちは日本シリーズ出れないんだ2年連続2年連続日本シリーズに出れない。クライマックスシリーズファイナルステージに弱いな、うちのチームは。よし、じゃあ、今日はここで終わります。エンジョイキャスト皆さんありがとうございました。バイバイ。